昨日動物病院に行ったので完全に疑っています。ハンディファンの音が怖いみたいで逆効果。確かに。ちょちゃん、ご飯食べようか。練習に来たから。ね、食べてみる？うん、そうしてる。ちょちゃんと今ご飯の用意するね。だからご飯にしてみな。食べるの？ちょちゃんご飯だよ。食べていいよ。ちょっとこわごわだけど食べてくれてよかった。練習大事ですね。よかったらチャンネルの方にも遊びに来てください。